韓国アイドルグループ BTS、防弾少年団が 2021Mnet アジアンミュージックアワード受賞式に出演できないことが分かった。韓国政府は新型コロナウイルスのオミクロン株に対応し、来る3日から海外からのすべての入国者を対象に10日間の自主隔離を導入するため、おのずと受賞式のステージに立つことができなくなった。BTS は現在、来る2日までロサンゼルスで開催されるコンサートのために米国に滞在中だ。コンサートの他にも3日に開かれる音楽祭りジングルボールのステージに立つことになっている。どれだけ早く帰国しても自主隔離を考慮すると、2021ママの開催日である11日には間に合わないため、おのずと不参加が確定した。一方、BTS の所属事務所バイウィットミュージック側は日程関連については確認していないとコメントを控えた。歌手のコ・ジョンヌさん、2014年に交通事故で亡くなってから本日で7年。2001年にデビュー。2012年にはスーパースター K-4 にも挑戦していた。ドラマアントラージュなどに出演の子役リュハンビ、アイドルコンセプト職人ミンヒジンが代表の HYBE 新レーベルアドルからデビューするガールズグループのメンバー入りが囁かれる。リュハンビの母親がミンヒジンやアドルのアカウントをフォローしたりしている。一日放送の TVN ユクイズオンザブロック、少女時代の写真を編集してジェシカを抜いたため賛否両論。賛成のファン8人だから、抜かすのは当然だと思う。反対のファン社会的な物議を醸したわけでもないのに、犯罪者じゃない、脱退したら全て否定されるの。